今年の、まあ、助演男優賞まだ捨ててないですよ俺。一瞬映ったら目つきがやっぱり良かったもんね。俺の世界線とちょっとダブったとこがあって、ゼゼ監督俺の世界線見てあのシーン使ってるわ。やる橋本環奈環奈ね。これはね、撮影の裏話という感じなんですけど、こんにちは、おきんごのリーゼントチャンネル、ナイスリーゼント。いや今しかねえ、今しかねえんだよ。どうした、大丈夫？あ、どうも大丈夫、赤浜流星です。横浜流星のマネでしたの、はい、いやいや、赤浜流星です。赤浜流星、はい、なんと、うん、このわけくんが出たと、いや噂される映画春に散るですね。見ました、あの春に散るのポスターに、ポスター、ね、主演横浜流星と、うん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 、あと誰、佐藤浩市わけ信号って書いてあった、書いてない。俺だいぶ虫眼鏡で探したけど出てくる、あなたの名前がないのよ。残りも25日の金曜日に公開されて、そうですね、で昨日、はい、でわけ君のラストスパーしっかりやって、ボコボコに殴られた後に、その後に、映画見に行ってきましたということで、はい、どうでした映画は。いや、映画自体はすごい良かったですよ。そう、良かったよね、うん、いや、うん、ただね、わけくんがね、俺ってどこに出てたのって。いや、本当に主演級に出てたじゃん。いた、めっちゃもう、あ、俺だ俺だみたいな感じ。ウォーリーを探せか、わけ信号を探せかぐらいの、もうね、内容が入ってこないのよ。あなたを探さなきゃいけないから。春に散るっていうのが沢木孝太郎今回書き下ろしてということでね。今回わけが本当出たじゃないですか。はい、出ましたよね。ちゃんと出ましたよ。出たシーン、うん、5分あったかなかったかぐらいだったと思うよ。そうですね、あのシーンで言うと、もうもしかしたら 2,3 分かだったかもしれないです。本当に短かったです。でもあなた朝10時から行って夜中に帰ってきたよ。そうです、そうです。だから、うん、それこそ去年の11月ぐらいかなに撮影、そうそう、わけがまだ手術をした、手術の前、前か、手術の前にちょっと、あ、そうかそうかそうか、まあでも入ってるから一応動かせるけど、あ、ちょっとあんまり動かしたくないなっていうぐらいの時に、うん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 、まあそういうお話いただいて、でうちのね、もう一人のトレーナー、ね、あ、そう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 、トレーナーの上原っていうのと、結局役で言うと、うん、横浜流星が最初復帰する時の復帰戦の相手のセコンドとしてお話をいただいて、でそれでね、自分は本当はね、なんか恥ずかしくて、いやいいって言ったのに、トレーナーが、うちのジムトレーナーがもうなんか出たいって言い出して、出るんだったらもう脇信号見せるやみたいな。俺がだから結局ほら、弾丸の社長からもらった、誰か出ますかって2人って言って、映画に残るってやっぱすごいことじゃないですか、出演って。 OK 出ましたと。もうでギャラはあの12時間拘束で1万円ですみたいな、そういうのも全部載ってて、だから結局、場所が新宿フェイスで撮影があったんです。新宿フェイスに10時に行って、でちゃんと控室も用意されてて、おわけ慎吾様、いやいや、じゃなくてもう団体というか、大部屋じゃないけど、あ、大部屋、そうで、そこにだから、まあ、俺と上原トレーナーと、あとは、JBC の人たち、あが一応福地さんとか、福地さんとか須藤さんとかが何人かいて、リングアナもいたし、でそこに通されて、でそこからまあ撮影がいろいろ開始するんですけど、結局なんだかんだあんだかんだっつってやって、終わったのがもう夜10時とか、そうだね、10時過ぎで、もうそのとこだから、丸々12時間きっちり拘束されて、すごい大変でした。やっぱ映画ってやっぱすごいね。でこんだけ12時間しっかり拘束されて、バーっていっぱい撮ってるのに、放送されたのがたったの 2,3 分っていうね。そう、もうこれ映画って今回130分ぐらいあったじゃないですか、そりゃ 何ヶ月もかかるわなと思って。そうだね、すごいっすよね映画いっぱい。でね、そこではほら、あの片岡鶴太郎さんとか、あ、そうそうそう、ね、横浜流星君とかいたけど、うん、結構仲良くなったでしょ。まあなんかね、話して、撮影、まあ、片岡鶴太郎さんはもともとね、ワケ君の世界線のセコンドについてくれたりとかね、はいはい、だから鶴太郎さんにちょっと挨拶行こうでもってバーって言って、鶴太郎さんっつったらびっくりしてて、おお、なんでいるのみたいな、いや今日ちょっとこういう役で出させてもらいますっつって、あ、そうかっつって、それで、でもう本当にこれは
ね、撮影の裏話という感じなんですけど、このシーンを撮りますっつってこうパッて始まるじゃないですか。で、はいカットっつって、でちょっとなんかその監督とか、まあ、そのスタッフさんがバタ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 バーってあーるこだしてる時に、ちょっとその場でお待ちくださいみたいな、うん、こっちは、横浜流星の相手役、相手役でしょ、相手でのセコンドじゃないですか。で、横浜流星がいて、佐藤浩一がセコンドにいて、川田が鶴太郎がセコンドにいるじゃないですか。もうすごいメンツじゃないですか。すごい、横浜流星とあれだからね、向かいにいるじゃないですか。で、休憩というか、まあ、そのちょっとストップってなった時に、うん、鶴太郎さんがわざわざこっちの赤コーナーかなんかの方に来て、で、あーって思って、あーどうもって言ったら、もうそっから再開するまで、撮影が再開するまでずーっと俺と喋ってくれてるんですよ、鶴田さん。いや、大丈夫なん、こんなとこにいてと思いながら。そう、すっげーなーと思って、超嬉しかったです、それは。ケンさん、上原の方から聞いたんだけど、はいはい、ダウンしてね、うん、僕はその選手を抱え上げる役だったのよと。はいはいはい。これも10回以上やって、はいはい、そう、俺ね、もうマジでこの選手俺の選手じゃねえかなと思い出して、もう本当にやってる時に負けんな負けんなって本気で応援してたみたいな。そう、なんか役に入りやすいですよね、だから。あ、もう元々の職業をそのまんまの役だから、ね、そう役に入る。入ったとこ見せよ、映画で。いやいや、めっちゃめっちゃ運動、俺の名演技見た。寝てたもしかしたら。もうめっちゃ俺の名演技おーっていうのすっごい映ってた。いや俺正直ね、今回見るまで俺が映るかどうかっていうのめっちゃ不安だったわけで、俺も親にもう言っちゃったわけよ。言わんでいいのに、出るからと言わんでいいのに、まあ、ね、一応撮影したっていうのちょっと言っちゃうじゃん、言ったら親もバカだからみんなに言うらしい。もう、うちの慎吾が横浜流星とはずばやってるんですよ。それはいけんで、それはいけん、それでもうめっちゃやべえと思って。それはいい、やばいでしょ。やばいね、でもこれ、ね、映画あるあるかもね。あんだけ時間かけてさ、そうあんだけのカットをいっぱい撮ってさ、それで出るのがもうあんな何？いやしっかり出てる、しっかり出てる。横顔、いや本当にね、全く映ってなかったらちょっと正直、もう本当にすごいショックを受けてた。一番映るチャンスのとこさ、あんた首よく、そうなんよ。首より下やったね。そうなんよ。なんかあれ悪意があるなと思った。あれ悪意がある。そう、まあうちの、まあ、フレアプロモーションから俳優を2人送り出したわけじゃないですか。はい、ね、ギャラ1万円で、はい、ね、でワンチャン今年の、まあ、助演男優賞わけは狙えるかなと思ったけど、それはでもね、まだ捨ててないですよ俺。あれで、あのだって一瞬映った目つきがやっぱり良かったもんね。あの俺の眼差しが。お前詐欺しないんだ、お前。さっきから。もうあれバーって終わるじゃん、2、3分で、はいはい、でもちょっと和気君はもうかするように、もうファールチップみたいな、バントファールチップみたいな感じで映ったよ。映った。で俺聞いたの、和気君終わり？終わりです。ほとんど出てなかったということで、和気君としてはもう夏に散る。これ言っていいのかどうか分かんないけど、ギャラもらえてないですよ。こういうのって大体やっぱりその撮影終わっても何ヶ月後かにギャラ入ったりするじゃないですか。そうなん、あ、そうそう、じゃあそうかもな。でも大体1ヶ月が2ヶ月後なんですよ、うん、もう半年以上経ってますからね。何ヶ月、もうだって今日8月、もういやでも、9ヶ月か10ヶ月。そうそう、だから俺はもう 33% 狙ってたのよ。1万円の 33% だから3300円を狙ってたのよ。そうですよ、うちの俳優が出たんだから。はいはい、ケンさんと2人6600円で、はい、ね、もらいたいなと思ったんだけど、それもなくてね。そうですよ。もう言わないんだけどね、うん、ギャラもらってませんとか言うのも恥ずかしいよ、あの出演時間で。いや、もらえないっす。もらえないよね、もらえない。あのそう、だからギャラに散る。ギャラに、どうですか、ギャラに散る。ギャラにも散るし、夏にも散るし、うん、春にも散るしみたいな。まあ映画自体はね、僕らね、リアルを見てるじゃないですか、うん、ものすごい。だからそういう意味ではやっぱり、ああやっぱり映画目線がちょっと違うよね、映画だなっていうのはあるけど、でもまあ俺がさっきやった今しかねえんだよみたいな、その何、今を生きるというか、
ね、そういう、その大切さというか、ね、いや俺それこそね、ちょっと昨日見てて思ったのが、うん、俺の世界線とちょっとダブったとこがあって、網膜劣行のシーンがあったじゃん。で、もうなんか試合やったじゃないですか。でもうなんかダウンしたりとか、なんか倒されたりとかバーンってもらいながら、結局10ラウンド11ラウンドってバーって続けていくのを見ながら、なんかああ俺の世界線の時のなんか似てるなっていう。でそれが終わった後のその、うん、医務室かなんかで寝てる写真あったじゃん、はいはい、あれも和気君もそうだったの。あ、いや、あれはなかったけど、あ、まあまあまあ、その後手術はしたからね。あ、なるほどね。だから多分ゼゼ監督、俺の世界線見てあのシーン使ってるわ絶対そうだわ。可能性あるねあるね、それはねだってなんかおかしかったもん、急に網膜剥離の話になるし。そうだね。だからちょっと、だからあれいつの時代なんだろうね。あ、時代によるよね。時代は今じゃないの。今だとしたらちょっと若干ちょっと今のボクシングには合ってないようなところもあったからね。実際やっぱり俺福地さんにも本当は今度会ったら言うよもう止めなきゃダメだからその話試合だったらすぐ止めるのに、すぐバット抱きしめてすぐストップしてくれるのに、めちゃめちゃ殴り合って倒し合って、もうナインの時にはもうこうやってんのよナイン、はいって言うと、嘘やろ福地さんみたいな。まあ、それが映画ですから、ね、あ、それ映画か、それが映画ですから、ね、だからちょいちょいちゃんとしたリアルな人出してるから、ね、そこはリアルで見ちゃダメでしょ、そこは。そこはもう映画として見なきゃ。そうだね、うん、だからまあまあいい映画だったけどね。なんかやっぱり映画ってでもね、俺、まあ文句言うわけじゃないよ、はい、文句言うわけじゃなくて、やっぱり2時間ちょっとの枠じゃないですか。いやだからね、ものすごくなんかね、パッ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 ことが進んでいくの。そうなんですよ。俺はもっとね、片岡鶴ちゃんとさ、佐藤浩市と、うん、相川翔の3人の物語をもっと噛み締めたかった。いや、わかるわかる。それはなんかもっと知りたかった。そう、なんかあっさりだったね、そこも。そうよ、全然もう、あとほら、あの橋本のなんやこう、あの大工の大工がこうやってやる橋本カンナカンナねあれとかもいつの間に東京住んでんのみたいな。いや、そうですね、大分にいたのに。大分にいましたね。あの大工がやるこの橋本のカンナ、カンナね。そう、可愛かったけどね。可愛かったね。めちゃくちゃ可愛かったね、あれね。そう、そうね。あとはやっぱり横浜流星君のボクシングスキル。いや、あれはどうだったの、撮影の時。撮影の時も、ん、撮影の時どうだったっつっても結構やっぱりシャドウとかやるじゃん。やります、やります。試合シーンだから、うん、見ててどう思ったの。いや、あの形はしっかりしてるなと思ったけど、うん、ただやっぱりそのもう決められた、うん、その攻撃パターンっていうのが用意されてるから、そんなにやっぱりなんか自然な感じじゃないんですよね。なんか、はい、こっちを右打って左打ったらこっち打ってくださいみたいなのがもう用意されてるから。あ、そうなんだ。だからまあなんかいろいろバンバンやれおるのを抜いて使うとかじゃないんだ。じゃないんですよ。あ、そうなんだ、うん、裏側は。そうです。もうパンチのもう右左フックストレート、そこまでちゃんと決められてる。決められて、で相手もそれをちゃんとこうかわしてとかっていうのが用意されてるから、その通りに動かなきゃいけない。ああ、なるほどね。ただ俺は自由でした。いやーいやーあっ、分かる分かる分かる、自由でした。ハッスルした部分もう映ってません。いや、残念ながらすいません。セリフもまあないんですけど、うん、もう好きにあのボディボディとかで言っていいですよって言われたんですよ、うん、だから、うん、いけーチャンス聞いてる聞いてるみたいな感じめっちゃ言ったんだけど、全く声が入ってなかった俺のあの演技を返してあれ返してもらいたいね、ほんとね横浜流星君とチャンピオンの久保田正隆、体すごかったね。いや、そりゃ相当、あれはだから仕上げてきてんじゃん。仕上げてましたね。それはそれで撮影の日にやっぱり仕上げるという意味ではボクシングとちょっと似てるのかなと、うん、あ、確かに、ね、体を作ってくるっていう意味ではね、うん、しかもうまかったっすね。うま、2人ともうまいじゃんね、うん、やっぱりちょっと俺らから見るとやっぱりうまいんだけど、うん、やっぱりちょっと無理があるじゃない。うん、そう、だから俺ね、今回からちょっと映画界に一つ提言をしたいんだよ。届かないけど、俳優にボクシングをやらすっていうのはもう無理があると。はい、はやっぱどの ボクシング映画ってやっぱそういう意味じゃロッキーすげえなと思うんだけど、あ、ロッキーでスッって入れるじゃん、うん、やっぱ日本のボクシングってちょっとね、やっぱそういろんな、確かに、まあ、映画やなみたいなのがどうしても起こるんだけど、だから俺ね思ったんだけど、
演技ができるボクサーに演技をさせる。これと、はいはい、例えば脇慎吾が演技をするとか、このボクシングシーンが完璧だから、だからそれこそ赤井秀和とか、あ、そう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 、赤井秀和のどついてあるねん、あれは良かったよね。え、俺見てないけど。なんでやねん。俺高校生の時見てるよ俺あれ確か。生まれてねえわ。俺全然ボクシング業界に入ると思わずに、はい、俺はちゃんと映画館で見てるからね、どついてあるの。そう、それぐらいやっぱり赤井秀和が引退して主演って、うそう。そういうだから結局その過去にもその、うん、なんだろう、ボクシング終わってその後に俳優に転向した人もいるじゃないですか、渡辺二郎さんでしたっけ。ああ、そうかもしれんね。 あとあれだ、あの山田武さん、ああはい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 、ね、そうだね、そうだし、だからそういう人たちがそういうボクシングの映画をやればいいってことじゃないですか。そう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 、その方がやっぱりボクシングシーンとかリアルだし、うん、ただね、うん、演技が下手だと思う。いや、あなたどうよ、第二の人生俳優、俳優、うん、V シネ、V シネ俳優、 V シネ限定、V シネ限定の、うん、それはまあ目指してますけどね。目指したんかい。目指してますけどね。今回じゃあいい経験になったらデビュー作あんまり大きい声で言わないけど、うん、まあ、ちょっとあの俳優目指してます今回デビュー作で、うん、そう、デビュー作おめでとう。もう一瞬よ、一瞬、本当に一瞬の夏、まさに一瞬の夏、沢木孝太郎一瞬の訳、それとかけてるんですよ一瞬の訳、ね、でもまあ映画自体はね、やっぱりメッセージ性がある、はい、あれだと思うんだけど、そうですね、見た人のコメントとか見ると、うん、すごい良かったっていうコメントも結構入ってましたよね。あ、入ってた、うん、あ、そうなんだ。あなたが無駄に出たところが俺は一番邪魔したのよ、俺が入ってくる無駄に言うなあなたを見つけなきゃいけないっていう、もう、そうね、その使命感の方がでかかったから、うん、あと、まあ、ボクサーというか、ボクシング関係者としてのね、目線もあるから、なんでこんな簡単に世界戦ができちゃうのかとか、うん、ボクシングに携わってるからのからこそ思考であって、一般人の人はそういう思考がないから、そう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 、ナチュラルに見て面白いと思う。そうだね、うん、だでそういう意味じゃやっぱりボクシングを題材にして映画を作ってくれるっていうことはものすごいありがたいことで、ありがたいです ね、 ね、うん、今をときめく横浜流星君とかがね、体張って、うん、作った映画なんで、ぜひ見てほしいなと思う、うん、まあね、春に散る面白そうと思って全くボクシングに興味ない人とかも見に行くわけじゃないですか、うん、例えば横浜流星のファンとかみたいな、はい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 、行くじゃないですか。 そうだね、それでやっぱりそういう人たちがパーって映画見てて、あれ、あの一瞬映ったあのボクス、あの人誰みたいな、え、調べるじゃないですか。そしたら、あ、脇慎吾、あ、ボクサーなんだなって現役のみたいな、そしたら、あ、ちょっと脇慎吾の応援行こうってなる可能性もあるから、マジ 0.01 秒クラスの話やからねこれね、ボクシング相当詳しい人も難しいと思うよ。いやいや、それこそね、昨日ツイッターで見たんだよ、そのボクシングマニアの人のツイッターで、その春に散るを見たと、で、見る限りでちゃんと、うん、分かったのは、誰が出てるの分かったのは、まあ、山中慎介とか、なんとかなんとかバーって入って、俺の名前が入ってなかったからね、うん、俺のこと気づいてないんかいっつって、それで脇君が言うから俺ももう一回調べてみたよ、うん、そしたらエンドロールに脇慎吾って出てたけど、どこに出てたんだろういや、もうね、あのエンドロールに乗れただけでもいいよ。エンドロールはあなた一番、しかもまあまあ上の方や、まあまあ上の方、うん、あれがあなたの一番の見せ場よ。そうです。脇慎吾ってこう端っこだから、エンドロールのこう脇慎吾って、うわー、ここも俺らもう一番テンション上がったもんね。で、ね、出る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 、あー、終わった俺。その下に上原健太郎、わーって。早いんよ、しかもエンドロールもうちょっとあれ。ゆっくりして。電話でほらもう こんぐらいで上げてもらわなきゃね。とね、結構な勢いで上がっていくからね。早いと思う。いろんなドラマがあるっていうのは実際のボクシングも同じだしね、うん、映画にないリアルとか、もっと非常だから、うん、リアルはだから事実は小説よりきなりとかっていう言葉があったりするんだけど、やっぱり事実、リアルだからこそ出せない世界っていうドラマも、うん、ものすごくリング上では起こってるんで、そういう意味では映画を見て、あ、ボクシングって美しいなと、ボクシングって
過酷だなと、うん、興奮する世界だなと思ったら、これもぜひ会場に来てね。あ、特に和気君の、和気君はもう あんなちょっとじゃないよ、あなたの試合するときは。試合するときはね、あんな 0.01 秒から2秒の話じゃないよそんな早くなかったから。試合のときは入場からね、かっこよくバー出ていって、花があってっていうところは和気君も実際はあるんで、映画じゃまだね、デビュー作だから。まあボクシングではもう僕は主役ですから、うん、そうそうそう、そういうのでやっぱりものすごい緊張感もあるしね、はいはい、うん、だからそういう緊張感を味わうとかっていうのはやっぱりリアルでしか出せない世界もあるし、映画でしか出せない物語性というのもあるしね。そういう意味ではやっぱり見に行ってよかったなと思うし、ぜひこの動画を見た人もね、うん、まあ和気君を探すというものすごい厳しいミッションを持ちながらねいや映画を見ていただければと。和気信号は探さなくていいです、うん、普通に映画を楽しみに行ってください。最後エンドロールだけ、エンドロールここ一番の見せ場なんで、和気信号って出るんで、そうそう、エンドロールは見つけてほしいですけどもう映画の最中はもう和気信号気にせず、そうだ、ね、映画を楽しんでもらえたらいいと思う。そうだね、うん、今日は試合がちょうど1週間前1週間前ですね、で緊急でちょっと撮りましたけど、はいはい、和気君の状態もすごいいいし、うん、練習も昨日もスパーリングをラスト終わってバッチバチの打ち合いをして、はいはい、それから、まあ、見に行ったという、うん、まあ、この、ね、動画もいつ上がるかちょっと分かんないんだけど、カメラマン次第で。いや本当っすよ、もうこれが怪しいから、ね、試合終わった後に上がる、試合終わった後上がる可能性もあるんだけど一応練習はしっかりバンバンやりながら、はい、その合間で一応撮ってるんで、うんうん、もう気持ちはね9月3日の岡山に向けて、はい、やってますので、まあ、ぜひ春に散る見ていただきたいという動画でした。りましょう、はいはい、最後までご覧いただきありがとうございます。ぜひ高評価のあるミニチャンネル登録よろしくお願いします。今日もナイスビーです。